ただいま、鹿鳴館の、入り口に入りまして、はい、まっすぐ、あ、これ見えないかな、鹿鳴館っていう、夕張鹿鳴館と真っ正面、右方向ですっていうことですね、はい、右方向です ね、はい、ね、看板が今あったんですけど、ちょっと暗くて見えないかもしれないですね、はい、今ナビが、はい、右方向と、ま、はい、もう、すっかりね、真っ暗になってしまいました、はいはい、我々夕張、本当に一日中、はいはい、楽しみましたね、はい、回っております。はい、着きました。それでは中に入りたいと思います。はい、はい、到着しまして、今車から降りまして、鹿鳴館の方に向かっております。はい、まあ、あちらに見えるのが正面になります。はい、うん、こちら光の回廊というのがございまして、はい、ランプがですね、はい、すごいたくさんの数、ちょっと今発見したんですけどすごいたくさんの数のランプが、はい、ある回廊が、あります。はい、でそちら有料なんですが、見学することができます。はい、他にも、宿泊施設として、はい、泊まることもできますし、あとはご飯をですね、はい、食べる、レストランというような形でも、うん、運営されております。なんかね、綺麗な、ね、レストラン、そう、昔、ね、迎賓館として使われてたという建物ですね。はい、再利用してる。はい、はい、光の回廊、あ、光の回廊というか、鹿鳴館ですね。鹿鳴館ですね。光の回廊を見てきました。はい、はい、ですね、不思議な感じでしたね。そうですね、はい、ちょっと状況を説明すると、この一個一個のステンドグラスが、ね、はい、のランプが並んでおりまして、はい、で、一個広い部屋に出て、で、また、ね、並んでるような感じですね、ステンドグラス、はい、綺麗なね。なぜか小鳥が、はい、飛んでましたね、中で、はいはい、ちょっとびっくりしましたけど。そう、はい、はい、今、はい、全ての一日の日程終わりまして、はい、夕張ロケですね、はい、大変お疲れ様でした。はい、はい、お疲れ様でした。はい、で今、夕張から抜けて、帰り道の途中なんですが、はい、ここで、一つお知らせ、一つじゃないですね、2、3お知らせがございます。はい、まず、ホームページですね、はい、プロキターテレビプロジェクト北海道の公式ホームページが、リニューアルいたしまして、9月15日よりアップロードしております。正式リニューアルということで公開しております。はい、でそちらにいろいろな、コンテンツ情報を載っておりまして、北海道関連のいろ、んなことや、プロキターテレビ今回のこのロケも含めですね、はい、こういうことや、あといろいろ我々は何をやっているのかっていうようなことなども載っておりますので、はい、で、まあ、情報なども随時更新しておきおりますので、はい、ぜひよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。でもう一つが、Facebook、Twitter ですね。はい、で特に Facebook、先月ぐらいからですね、はい、始めた。はい、はい、で、皆さん、いいねをお友達になっていただきまして、はい、大変ありがたいなと思っております。はいはい、でこれからも皆様ぜひよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。はい、でもう一つですね、このプロキタテレビの、媒体になっております、はい、YouTube チャンネル、はいはい、こちらも、なんですかね、うん、チャンネル登録、はい、まあ、さらに、まあ、もうそうですね、はい、よければいいねしていただきたいなと、はい、まあ、全てを通して、まあ、北海道活性化の、ね、プロキタに、まあ、温かきフォロー、チャンネル登録をお願いいたしますということで、はい、はい、でいろいろなプロ旅に限らずですね、今後いろんな、はい、企画なども考えて、はい、撮影していきたいと思いますので、はい、ぜひよろしくお願いいたします。です、はい、ということで、本日は、夕張、はい、夕張ということで、はい、大変お疲れ様でした。ご視聴ありがとうございます。ありがとうございます。はい、はい、失礼いたします。はい。はい、先ほど感想を言ってですね、はい、もう終わる感じになって、はい、鹿鳴館でフィナーレと先ほど申し上げてたんですけど、実はまだあります、うん、まあね、僕らはこう2回目おなじみなんですが、はい、東京ホルモンまた来ちゃったよ、はい、うん、なぜかと申しますと、はい、前回の時焦げてしまいました、はい、強かったね、ちょっと、はい、魅力をきちんと伝えられなかったので、はい、リベンジということで最後またこちらの方に、はい、させていただきました。はい、はい、ちょ
はい、行きましょう、はい、ね、もうお腹空いてね、はい、寒いしお腹空いたし、今、ホルモンとホルモン2人前と前と同じメニュー、ね、前と同じメニュー第1回の時と、はい、ただ前回と違うのは焦げていない、はい、リベンジを果たしました、ね、焦げるわ、ホルモンピョンと飛んでくるわ、はい、ありましたけど、はい、どうでしたか今日一日、また前もこんな会話しましたけど、ね、本当お疲れの場ですよね。いやでも一日、まあ、本当に一個一個回り切るってなったら夕張りね、うん、同じこと言ってるこれあ、前聞いたのか、はい、でもね、あの前回はあんまり回れなかったんで、今回いろんな観光地を回ってね、写真も撮れたので、そうですね、でもよかったなと思います。あのシューパロダムとか俺ら肉眼で見て結構絶景でしたよね。そうですね、これまだ、建設中なんで、はい、完全に、建設が終わったら多分素敵な感じになるのかなと、はいはい、ね、じゃあ明るい時に行けばもっと綺麗に撮れたなという言い方だったんで、はい、ちなみに、ね、今回の焼き具合は、ね、かなり水下げですよ。前回ちょっと汁もね、なくなっちゃったくらいになりましたけど、うん、美味しそう。食べましょうか。はい、じゃあ私たちはこれから、ね、東京ホルモン堪能いたします。じゃあ次回もよろしくお願いいたします。お願いします。はい、失礼します。